皆さんこんばんは。剣士の続きやっていきたいと思います。さあ今回はですね、こちらバリアタワーですね。こちらまあ7人しかいないっぽいですけど、こちらとスナイパーの街ね、ここを行って可能であればこちらの方に行きたいなとは思っています。さてでですね、ちょうどコメントでですね、まあ拠点を立ててた時だったんですけれども、まあ実際に自分も今確認してみたんですけど、クロスボウですね、実は自分が作ってたのはどうやらクロスボウ用のロッカー、クロスボウをかけるためのロッカーと、ボルトの箱だったら、自動でできてたみたいですね。てっきりね、武器と一緒でね、これでいいのかなと思ってたんですけど、別に箱がありました。あとそれ以外に製造なんですけど、ちょっと武器自分いくつ作ってたかわかんないんですけど、どうやら、2にすると布地が必要、1にすると鉄板だけで済むというね。多分自分が作った時はおそらく研究が終わってて2を勝手に多分作ってたんだと思います。なのでね、最初のうちスキルだけを上げたいっていう時なんかは鉄板だけで済む1番を立てて、で強い武器ね、エッジの3とか AI コアで作れるような状態になったら、まあランクの高いね、効率も上がりますしね、ランクの高いものに上げていけばいいのではないかというところでね、もうだいぶもう拠点使わなく今なっちゃってるんですけれども、まあ次回以降の旅でですね、まだまだ使えますので、忘れずにしておきたいなと思います。ということでとりあえずあそこ乗り込みましょうか。7人しかいない、もうみんなでもう乗り込んじゃいましょう。こっちの方に戻ってくるときにちょろっと近づいたんですけれどね、撃ってきました。だからこっちから入るのはちょっときつい。水辺ね、こういう作り方もあるってことですね。入ってくる場所をこう限定させてこっちから来たら撃つみたいな。逆に言うとここら辺囲んじゃって、あ、撃ってきたか、飛んでくるぞ。さあ上にいます、ウォッチボルト。入り口もね、えげつないところでね、こんなとこに入れてるっていうね。あ、ちょっと待って、その前に開くかな、これ開くわ。ちょっと待って、クロスボウ部隊、クロスボウ部隊届かないかな。ちょっと高いね、無理だなこりゃ。あー、痛い、撃たれてる撃たれてる。この位置からここら狙えないかね。ああ、ダメっぽそうだな。さあ、入り込んで。さあ、倒して。撃ってきてるよ。おっと。おい。好きにさせるな。いやー、結構なダメージ負ったんじゃない？こっち。どうです、みんな賛成だしね。ほい、削って削って、ちょっと見づらいな。ほい、何持ってる。あー、熟練投球、熟練投球か。みんなそれなりの着てるからな。あれ、ナイフさん、そっか、とりあえずか、とりあえず来てたんだな。よし、こっちにしとくか。そう、通していいね。
ああ、みんな熟練投球ですね、持ってんのは。他はどうでしょうね。熟練投球。いいね、特にね。バリアタワー。とりあえずやりましたね。ここら辺にベッドがある。あ、使えますね、ベッド。ベッドが使えるなら、ダメージのひどい人。ダメージがひどいっていうか、あれだな、みんな。よし。どっか開けられないかな。なんか入ってる？ああ、ボルトが入ってる。発電機のコアも入ってる。そうですね。取りましょうか。よし。あ、金庫あるね。金庫、金庫。金庫ピッキング。ああ、ボルト系か。ちょっちいらないな。研究代償。ああ、すぐ動き出す。うん、ここにいない方がいいね。さあ、急いで。ひどいダメージだ。よし。向こう側に行きたいね。向こう側に行くには、一旦こっち行きましょう。さあ、急いで逃げて。撃たれる前に逃げて。ここ越えないとね。よしよし。スナイパータワー、はとりあえずよしだな。ここ経由していきましょう。酸性雨地域はちょっと厄介ですね。さて、ここ行って、早く拠点に戻りたいね、雪道の。よし。こっち側抜ければいいね。OK。あ、死亡表記になったからこれ壊れてるね。ほら。死亡表記になってるでしょ？バリアタワーも死亡表記になったけどどうかな。あそこは壊れないか。さあ、もう一箇所のスナイパー。立てこもられるだけでちょっと厄介ですね、やはり。酸性雨かまた。ああ、いっぱいいるね。いっぱいいるね。アイアンスパイダー。隊列組んでますよ。スナイパー渓谷。ここら辺の土地はどうなんだろうね。ちょっと資源調査。肥沃度ないね。石どこでも掘れますよと。石、銅、水がある。肥沃度がない分あれだけど、水耕栽培ができるとこであれば、ここ拠点作れますね。まあ、酸性雨があるからちょっとね、あまりおすすめしないですけど。石とかはこう、アホみたいにこうあるっぽいね。鉱脈とかね。それはすごいね。この憲兵弊社もせっかくだから行こうか。思いのほかね、早く終わっちゃいそうだからね、この2箇所だけだったら。よし。さあ行こう。とりあえずここかな。さあ、どうでしょう。
酸性は降ってないっぽいね。おお、急に分かれるもんだからびっくりしちゃうでしょう。完全に向こう雪、雪ですね。ちょっと待って、なんかいる、クラブがいる。まあ無視して OK。 カニはそんな足速くないでしょう。怖いのはここら辺、拠点作ってもな、売りに行くとこがないもんな。ちょっと待って、どうしたの、靴拾いかよ。セーブ、セーブ、セーブ。ついでにカニも美味しくいただいちゃいましたみたいなね。よし、我々の目的はここではないのですよ。この先にあるのです。ちょっと待って、誰かいない、どうしたの。エスル君おいで。もうエスル君ほぼ半分っていうか、もう全てサイボーグになっちゃったからな、エスル君。サイボーグですよ。ああ、かっこいいね。いいもんつけてますからね。熟練特急、傑作特急とね。こう。さあ、問題はそこです。これどうするか。おそらくさっきと一緒でしょう。開いてるわ。スケルトン部隊で行くか。入り込め。アップグレードされてるからね。あ、向こうにいる。さあ、どうしたの、どうしたの、どこ行ってんの。あ、いたわ、スナイパー狙ってくる。あ、痛い。はい、一発。いや、一発、おい、ひどいな。こんな蛮行のために人は道を踏み外してしまうのか。ああ、ボルトか。ちょっとグリフィンさん持ってて。うわ、行くよ。え、何、まだいるの、その反応。どっかにまだいるってこと。そんなわけじゃないね。いや、痛い、食らってる。まだ狙われてる、痛い、痛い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 。いや、早く入り込んで。危ねえ。ここに入れば。おっと、来ました。来ました。どうせ。急いで。ちょっと待って。ダメだ。スケルトン限定だな。スケルトン部隊限定ですね、こりゃ。さあ、急いで。ほら、バンさん一人戦ってるよ。急がないと。ほい、ほい、はい。横、防御、横。頭一発。はい。おっと、腕やられてるじゃないですか、この人。おい。おっと、食らった。2。硬すぎんでしょ、バンさん。よし。いいの入った。ちょっと危ないからね。武器は募集しておきましょう。起きられると面倒だ。よし。中断。上段。うん。
さあ、急げ。登ってきました。いけ。さあ、笑うって余裕ないのかな。おお、グヌさん来た。いいね、いいね。倒せ、倒せ。頑張って。ほい。さあ、フロートホフさんもついた。いいですよ。はめはめ。まずはめる。おっと。出るか。いけ。よいしょ、頭叩き割った。よし。さあ、次行こう。もう行くよ。地味に、なんかいるな、向こうの奥に。漂流者が。問題なし。さすがバンさん。いらねえな。よし。ああ、みんなたどり着いたようですね。さあ、フロートホフさん。押し出す。はい、転がってった。はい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 。よく落ちないねって思うけどね。あら、熟練投球とか持ってんじゃん。ちょっとちょっと。そんないいの持ってるんです。あ、動けないじゃん。傑作投球持ってるじゃないですか。素晴らしい。知識なんか厚いで。はい。あれ？武器持ってるように見えるけど気のせいか。よし。OK だね。バンさん、ここピッキングしようか。え、なんかいるの？クラブレーダーいるけど。もう蜂の巣じゃないですか。的になってるわ。よし。大丈夫かな？あれ？バンさん、開けんの早いね。はあ、売れるもんはあるけど、もうお金いらないからな。よし。行こうか。この海を渡るのは自殺行為か？行くしかねえな。渡れ。みんな渡れ。さあ、頑張って。大丈夫かな？みんな大丈夫？よし。さあ、無理やり渡るよ。あ、なんかいる。ランドバット。ランドバットやれ。ちょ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 、動くし、動いて。いいね、ランドバット大事です。いけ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 。おいしょ、オッケー。みんな大丈夫かな。さあ、急いで。ね、よし、こんなとこですか。とりあえずね、意外とね、20分ぐらいで終わっちゃったからな。戻るか。いった憲兵兵士行けばよかったけどね。どうしよっかな。ダメージそんな受けてないんじゃない、意外と。いや、舐めない方がいいよな。あれ、ジェスキさん。あ、そっか、担がれてんだ。よし。え、誰が担いだっけ。あれ、サットニールさんか。うん、回復はちょっとしていこうか。さすがにね、ここ行くってなったらね、
ここで90でしょ？いるぜ、絶対。100。多分。それか全体の平均レベルが80とか高いかもしんないしね。66でしたもんね。3の時点で。アッシュランドドーム。そう考えると4はさらに上がいるかもね。おお。すごいですね。ここは完全にもうスケルトンの聖域みたいな感じですかね。まあ、ただ、あれとは違うんだろうね。こっちにいるスケルトンさんとはまだ別なんでしょうね。ここにいるスケルトンとはね。明らかになんか統率された軍隊っぽい感じの人たちですから。ああ、戻ってきた。よし。さあ、みんなおのおの寝て。まあ、寝たね。早いですね。さあ、寝よう。すぐ回復。ここら辺の人たちはね、すぐ回復するからね。ランベルさん。サットニールさん。比較的ダメージを負ってんのは誰だっけ。スキンナリさんか。ワンちゃん担いでんのスキンナリさん。あ、寝かしといて。はい、レバさん寝て、ランベルさんオッケー、サット兄さんオッケー、バーンさんダメージ食らってるでしょ。よし、一応何来るか分かんないからね、こっちのにいてもらって寝とこうか。やめて、トラビスさんダメージ食らいすぎ。よし、オッケー。この人も寝とこうか。義足関係は大丈夫かな。エリス君ダメージ食らってんね。はい、ルカさんもか。まあ、ちょろっと寝といてね。はい。お腹の減り大丈夫か？パック持ってる？あ、地味に。地味に飯が尽きてきたね。なんとか、今のある飯の状態で持つか？これ大丈夫ここ。持ってる？ほんとに。あ、これしかないね。ここの人たちは地味に飯持ってないんじゃねえかな、これ。トラビスさんがカバンに持ってるから大丈夫か。なるほど。食料事情もちょっとずつやばくなってきてますね。結構買ってきたんだけどな。よし、大体いいでしょう。あ、そっか。ボンさん担いで。ちょっと待って、それ良くない、それ毒ガス良くない。いやー、いやーだわー、漂ってんのいっぱい。それでも私たちは行くしかない。良くないんじゃない、そっち。ほんとこれね、ちょっと見えづらいよね。どこだっけ？こっちの方は見えやすかったんだけどね、この上にあった。ここら辺だっけ？真っ黒い感じがしてね、見やすかったんですけど。ああ、出てるね。そういえば、お掃除ロボいなくなっちゃったね、もうね。一匹倒したらもういないのかな。まあ、何匹もいっちゃ困るんですけれどね、あれね。地味に強いので。セーブしときましょう。大丈夫？これ毒だよね。よしよし、大丈夫？オッケーか。なんかいるー、あいつらだ。スクリーマーユニット、あれ、スクリーマって、スクリーマーユニット？あれ、
ちょっとランク高えな。ランクちょっと高くねえか、これ。どうしたの、いつもの方々どうしたんですかね。あれか。逃がしてくれなそうだね。行きましょう。そういけ。前哨戦だ。倒せ。いけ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 。ウランチェスキさん、ウランチェスキさん、いけるいけるいける。いいよ。はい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 。おお、ワンちゃん、大丈夫。ここにいるね、48。おエスベル君、入った入った。奥さん、行く。よし。OK。どれぐらいの装備持ってる？あれ、高品質熟練等級。何、普通にそのレベル持ってんの、この人たち。なるほど。高品質で我慢してる人いない？いるね。あ、交換できた。これは他にもいそうだな。これは、ダメか。これは、ダメか。これは、外れだな。これは、外れだな。おい、外れ。リーダーだけか持ってたの。リーダーっていうかね。いや、あるじゃないですか。よし。俺は農民からサンドバッグに格下げを食らったんだ。マジか。農民の下ってサンドバッグっすか？ミュウさん。やべえ世界だな。農民の下は奴隷じゃなくてサンドバッグ、まあ、奴隷なのかな？サンドバッグって。まあ、この世界では奴隷には何をしてもいいみたいな、そういうあれなんでしょうね、きっとね。さてさて。まあ、このゲームを、この旅を始めた当初もね、サンドバッグだった二人がね、まあ、サンドバッグ以下になってしまって、召されてしまったんですけど。まあ、ああいう世界ってことですね。さあ、問題はここよ。これどうするかだな。中に入んない。うっ、ちょっと待って。今歩い、ああ、今、チラッて歩いてるの見えたな。チラッて見えたな。どのレベルがいいかちょっとわかんないね、こりゃ。どのレベルがいるかわかんないときは、外におびき出しましょう。いいか。並ぶんだ。よし。クロスボウ部隊を古手にします。一応ね、用心としてこちらに切り替えておきます。で、戦うメンツは当然こちらのメンツたちです。前に出るのはね。それ以外のメンツは古手。さあ、おびき寄せを行いましょうか。おびき寄せっていうかね、ダメそうだったら撤退するみたいな感じでね、敵の戦闘力を調べましょう。多分やべえのいいんじゃねえかな。色違うもんだって着てるもんが。ねえ、見てくださいよ。色違うよ。精鋭部隊じゃないですか。ロー帝国憲兵兵リーダー。リーダー、60。57。59。65、65。65。親方どっかにいんだろう。どこにいんの？ 67。それなりに高いですね、やはり。67。あれ、親方いないね。どっかにいるでしょう。てっぺん？いたわ。はっと将軍。
こちらですね。ハット。12。将軍ですね。ああ、名刀武器だな、これ。10手だな。10手でしょうかね。打撃か、痛えな。ただ、オール150。なんとかなるかな。ああ、始まった。さすがにきついかな、この人数じゃ。ちょっとね、2人ほどでちょっと様子見だな。言うぞ。絶対撃っても当たんないだろ、そんなとこから。さあ頑張って。ハット将軍がもう来てるんじゃない。誰戦ってる。ハット将軍、これか？あ、違う。ハット将軍どれだ。あれ、ハット将軍が倒れてるわけないだろう。あれ、いないな。ハット将軍どこ。10点持ってる。あ、みんな10点持ってる。あれ、これ見分けつかねえな。あ、フリック君倒れてるし、しょうがないな。手前からだ。行け。撃て。痛い。一撃食らわせろ。89。111。えげつないダメージ。誤射だけ気をつけて。おお、足んねえのか今の味方に。行け行け行け。よし。ああ、いい色だね。この色好きよ、青。あべ、引っこ抜いちった。10手か、重いだけだな。さあ倒して。ああ、色合いはいいんだけどね。よし。ハット将軍どこにいる？よし。ちょっと持てねえな。ちょっと持てねえな。ほい。よし、持てないな。あれ、将軍どこにいんだろうな。上でうろついてっかな、まだ。さあ通せ。いいよ。あ、アルヌ君まで倒れてる。さすがに10って痛えな。はい、いいね。あー痛い。大丈夫かな。フリック君勝てる。いけ。あっと、フリック君ちょっと修理だな。あと、ホクさんが上に行ったってことはおそらくいるんじゃない。ハット将軍、ホクさん、さあどうなる。おっと、出ました、ハット将軍。え、なんか、もう足どうしたの？ハット将軍。なんかすげえダメージ食らってるけど、足。何があった？いけ。さあ、ちょっとバーンさんだけじゃ気分いいな。きついな。ランベールさん。あれ？あれ、ハットさんじゃねえわ。え、どこ行った？あ、いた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 。ちょっとそこ、その場所ね、見づらいんだわ。これでしょ？おい。よし。こんな感じでどうですか？あー、下行っちゃった。あー、頑張って。ちょっとカロルさんに視点合わせようか。はい。完全に膝に矢を受けてますね。膝に矢を受けた一撃が相当効いているみたいです。さあ倒して、いいね。グリフィンさん倒れる。
カルロさん、一騎打ちいける。あ、痛い。あー、ぶん殴られてるからな。あ、痛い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 。大丈夫かな。ガラ空き。おっと、フロートホークさん来た。おっと、クロスボウのいい一撃入ったか。いけいけ。ちょっとその狭い場所やばいんじゃない。大丈夫。メタンコにしてんのいいけど。よし、いや行くわ。6万、あれ6万。いや名刀だわ、やっぱ重々って。あ、アイテム、あ、傑作闘球。いや持ちたい持ちたい持ちたい。 CPU、傑作闘球か。ちょっと誰かに着せてあげたいな。ここはアグヌさんに来てもらいましょう。で、あ、やべ、10点取るの忘れた。どういった。あ、やべえな、取りづらくなっちゃった。あ、いた、これかな、ハット将軍。よし、取れた。名刀はドンキですね。ほう、ドンキか。グリフィンさんが持ってんのな、対ロボットダメージで強いからな。ちょっとこの名刀はお預けだな。それにしても重い。よし、とりあえず取れる、調べられるもん調べようか。AI コアがあんな。で、トラビスさん電力がいるじゃない。これは特になし。ちょっとここら辺持っていくのめんどくさくなっちゃったな。鍵だけ開けようか。何があるかだけ。あ、アグヌさん、特になし。あ、やっぱいいねこの色。色いいね、スケルトに合ってるな。さあ、そんなことより降りましょう。だいぶ痛いダメージもらってるね。あれ、入れないの。入れないか。こっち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 。ほい。いや待って、 AI コアまたあるわ。どんだけだ。ポンポン出てくんね。まあそれだけの場所というとこでしょうかね。いっぱいあるな、おい。ちょっと。ペットのガルさん、持っていきましょう。ガベルさん。やべえな。あれ、来るぞ。はい、来た。大丈夫でしょ？レギオン。レギオ、大丈夫でしょ君たちで。一応お二人もこっちの方にいてもらって。で、あれ、ランベルさん、ランベールさん、あれ、あ、ランベールさん来たね。いやー、こっち来てるわ。どうした。さあ、ガルに全部持ってもらいましょう。ちょっとバーンさん、バーンさん、ちょっと待って。
ここね、最後に見ましょう。あー、いらないかな。やべ、こっちにあるじゃん。 AI コアあったわ。ランベルさん、おいで。こんなもんかね。こういう箱も何入ってるかわかんない。いや、入ってるわ。マジか。どうしようか。しまう隙がない。よし。え、こんなにエアコンあんの？凄まじいな。これはちょっとすごいね。大丈夫かな？外、あ、ちょっと待って。君たち、その最終武器はね、最後のマッチまで取っときましょう。弾ね、もう70発ぐらいしかないからね。最後は長期戦となるかもしんないし、わかんないからね。ランベールさん、おるっす。AI コア、半端ない。6個。あれ、6個以上あるんじゃないの？すごいね。これ預けらんない。よし。ボルトの弾か。ちょっと誰かに預けて。トリキア以外。ガルどこにいる？よし。10手預けとこうね。ハット将軍のもね。ボルト5本か。あ、ボルトある。AI コア。どういうこと？別物？6個単位か。じゃあ、クロスボウ部隊の補充もしましょうか。補充だけして終わりにしましょう。そして戻りますよ。123、レバさん、123でね、ルクインさんが持ってるんですよ、弾を。こっちか。我らがヘッドショットさん、最後はこの方に。よし、こんなもんかね。ということでね、おっと、フリック君倒れてる。今回はね、ここまでにしたいと思います。無事にアシュランドドームの4までやりました。あと残ってんのは、まあ遺跡だから多分何もないと思うんですけど、遺跡と多分ね、ここら辺になんかあるでしょう。だってないとおかしいもんね、形的にね。ここら辺にあるでしょう。こうこうこういって、こういって、こういって、最後のね、これなんて言うんでしょうね。なんちゃらプレイス。の方行って、まあ中見てみてどうなるかですね。まあ多分戦闘になるんじゃないでしょうかね。これ、そうでしょ、だって。レギオンでしょ、完全に。ここのボスとね、やり合って、倒したらこの旅終了というところでね、もうほぼほぼ、まあ、右上の地域だけは今回、味方という形でね、なったんですけれども、まあその他はね、ほぼ敵というところで、ホーリーネーション倒したりね、まあシェクは完全には壊滅させてないんですけれども、スワンパーは未だ敵対したことないですね。まあでもここはここで買い物できるから取っといてもいいかもしれないですけれどね。で、まあ、フィッシュマン倒したりね、いろいろやってましたけれども。
いよいよ終わりが近づいてきてるんじゃないかなと思います。それではまた次回お楽しみに。さよなら。